めっちゃうまい。超パラパラ。うんって言わんでちょっと。超パラパラ。ラーメン屋のチャーハンだ。うんって言わんでって。うまい。やっぱ焚き火でチャーハンって最高にうまい。うまいって言わんでって。カメラに喋ってんだから。お裾分けに行きます。さあ、いいですか。おいおい。めっちゃ美味しいんで食べて。マジでいいの？いいですよ。いいの？いいの？食べてください。ありがとう。また感想聞かせてください。ありがとう。はい、失礼します。うん。うん。うまいうまい。めっちゃうまい。マジうまい。うん。